もうすぐ無天老師様の家だぞ。孫くん、悟空よ。あら、なにその子。オラの子だ。悟空の子。そうだよ。変か。こんにちは。はい、こんにちは。孫悟飯ちゅんだ。孫悟飯。そうか、死んだじいさんの名前をつけたのか。ああ、いい名前だろ。みんなに挨拶しに行かねえとな。悟空、お前最近修行してるか。それがさ、あんまり修行ばっかしてっと父に怒られちまうんだ。そっか、実は俺もさっぱりなんだよな。ピッコロのやつを倒して平和になったからな。おい、お主たち何を話しておるんじゃ。いえ、僕たち何も。ほん、てっきり最近は修行をサボってるみたいな話でもしておるのかと思ったがの。ぎふっ、やっぱじっちゃんにはかなわねえな。何も特別な修行をせずとも日々が修行じゃ。お主らは忘れとるようじゃな。よく動き、よく学び、よく遊び、よく食べて、よく休む。これが亀仙流の修行じゃったろうが。返す言葉もございません。よし、お主らには日々が修行だということを忘れんようにこの課題を授けようかの。修行を達成したらわしのところに報告に来るんじゃぞ。分かったよ、じっちゃん。はい、無天老師様。うん、さてと、わしはいつものお楽しみよ。こりゃ。わ、おう。おす。なんじゃ。しょうがねえな。おう。
ああ、どう？はははは。うん。役に立てたみてえだな。なあ、よし。え？こいつは。それじゃ、行ってみっか。なあ、悟空、かなりの力持ってると思うんだけどさ、父のやつ、オラがご飯を着てってやろうとすると怒るんだ。あ、お父さん、あれなんだろう。まあ、なんだろうな。
お、隕石じゃねえぞ。やはりこの星の奴らは生きていたか。カカロットの奴め。いや、何者だおめえ。戦闘力たったの5か。ゴミめ。動くんじゃねえ。うわ。なんという脆い民族だ。大きなパワーを持ったやつがいる。距離4880。カカロットか。なんだ今の。とてつもないパワーを感じる。何者か知らんが、行ってみるか。孫悟空とは違う。ほう、手ごわそうに。いつでもいいぜ、かかってこい。チャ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 。したら一体。ほう、手ごわそうなやつがいな。もう少し探ってみるか。ほう、手ごわそうなやつがいる。いつでもいいぜ、かかってこい。チッチャチッチャ。手ごわそうなやつがいるな。いつでもいいぜ、かかってこい。チャッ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 ズワリレレレだ。ホッチャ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 ッチッ。その程度だったか。これまでに感じたことがない圧倒的なパワーだ。はあ、まあ、
ほう、手ごわそうな奴がいるな。なんだこのパワーは。チッ、カカロットじゃない。何者だ貴様。お前などに用はない。カカロットと思って来てみれば、こいつナメックス。では何しにここへ来た。死にたいのか。えらく。ん、戦闘力322。こんなやつもいたのか。だが所詮俺の敵ではない。貴様、俺をなめるなよ。少しは楽しませてくれるんだろう。なんだこいつのパワーは。じゃあ押し押し東京をギュッギュッて。戻れ。その程度か。よ、今度は俺の番かな。では技の見本を見せてやろう。ん？もう一つ大きなパワーがある。今度こ。バカな。一体奴は何者なんだ。どこへ向かうつもりだ。成長したな。だが一目で分かったぞ。父親にそっくりだ。ま、カカロット、この星のありさまは何だ。人類今まで何を遊んでいた。おめえ
一体誰だ、何者なんだ。何もかも忘れてしまったとは厄介な野郎だ。貴様はこの星の人間ではない。生まれは惑星ベジータ、誇り高き全宇宙一の強戦士族サイヤ人だ。そしてこの俺は貴様の兄ラディッツだ。でたらめだ、でたらめ言うな。貴様はこの星に住む邪魔な人間どもを絶滅させるために送り込まれたのだ。我々サイヤ人は環境の良い星を探し、そこに住む者を絶滅させてから異星人たちに高く売るのが仕事だ。この星のようにレベルの低いところにはお前のように赤ん坊。幸いなことにこの星にも月があるしな。もしそれが本当のことだったらひでえやつらだ。おい、ここには月があっからなんで幸いなんだ。とぼけるな。月が深淵を描くときこそが我々サイヤ人の本領を発揮できるときではないか。はあ、何のことかさっぱりだ。おい、クリリンの言う通りだよ。そんな奴ら最低だ。俺はここで育った孫悟空だ。とっとと蹴れ。ところがそういうわけにはいかんのでな。惑星ベジータが巨大隕石の衝突で爆発してしまったのだ。残ったサイヤ人はお前を含めてもたったの4人しかいないのだ。ついこの前非常に高値で売れそうないい星が見つかってな。そこを攻めたいのだが3人では苦戦しそうなんだ。そこで思い出したのがカカロット。お前が3人に加わってくれればなんとかなる。目を覚ませカカロット、楽しいぞ。サイヤ人の血が騒がんか。赤言ってろ。そんなこと俺は死んだって手貸すもんか。なる後ろの尻尾が生えたガキはお前の子だろう。それ以上近寄ってみろ、ぶっ飛ばすぞ。やれるもんならやってみるがいい。ご飯は絶対渡さねえ。なんなんだこいつは。そうだ、気を取る。今度の星を攻め落としたら次のターゲットはこの星だ。この星のやつらなど我々サイヤ人3人に分かれば、たったの1ヶ月で絶滅できるだろう。預かっておく。生きて返してほしければ兄の命令を聞くんだな。子供を返せ。逆らおうなどと考えても無駄だぞ。帽子のてっぺんの飾り、ドラゴンボールだったわね。よし、行くぞ。一か八かだ。お前一人では無理だ。ピッコロ、貴様でもこの俺でも
まともに太刀打ちできる相手ではない。だが俺と貴様が組めば倒せる可能性が少しはある。確かに。しかしおめえが手を組むなんてどういう風の吹き回しだ。勘違いするんじゃない。地球の平和も貴様の息子も俺にはどうでもいい。俺が世界征服するには奴が邪魔なだけだ。奴と仲間とやらを片付けたら、貴様をぶち倒して今度こそ世界をこの手にいただくつもりだ。そうはさせねえ。けんど二人が組むっちゅうとこまではいい歓迎だ。その方法しかねえみてえだな。そういうことだ。よし。ね。おい。あ、キンタンよーい。待ってるよ、ご飯。地上最強コンビ、囚われのご飯を救え。